どうも、コーズです。今回ですけども、11月7日に Not Equal Me がですね、LINE キューブ渋谷でコンサートをするということで、私は行くんですよ。で、亀子席当たってるんですね。で、亀子的にどう対策しとくかという動画になりますので、ぜひご覧ください。座席の見え方解説というページが、ウェブページがあったんで、ちょっとそれを参考にしながらですね、2019年10月に建て替えオープンしたというふうなところなんですが、渋谷公会堂ですね、旧渋谷公会堂、私も行ったことないですね。LINE キューブ渋谷、まだ。座席数1956人定員。一階席はもう縦長になってますね。こういう風な形で。で、亀子エリアがどこに配置されるか、まあ女性限定、亀子一般とか、わかんないけど。まあどうなるのかって感じですけど、まあ前の方、まあ多分サイドなんだよね。前の方だとして。で、後ろの方だとしても、わかんないよね。まあ僕自身ね、ノイミーのライブなんかめちゃんこ久しぶりに行くので、ただね、11月はノイミー強化月間ということで、東京以外にもね、もう一箇所、ノイミーのコンサート見に行きますんで、ちょっと動画でも取り上げていきたいと思うんですが、ランキング渋谷の一階席はよくある縦長長方形スタイルであると、前後29列、左右は44席あると。縦に29列あるのね。で、44席あるのね。で、各1階席の各エリアからということで、前方席、めっちゃ近い、肉眼ではっきり、まあ、この距離だったら、70、200でも全然余裕。70、200の200で、膝上、もも上ぐらいじゃない？めっちゃ近いよね。近い最高。7列目まで来ると、まあ、400でバストアップぐらいかな。どうだろう。400ミリぐらいだとバストアップぐらいかな。8列目、おかゆ。まあ、肉眼でも全然見える位置ですよね。しかし、LINE キューブ渋谷は前から5列目までがフラットなので3列センサーで結構前の人の頭の視界が遮る。傾斜がつき始める7列目ぐらいから視界の遺跡だと思うということで、5列目までは傾斜がないので、ここら辺からが良さげですよと。見えやすさ的にはね。っていう意見があると。まあ、亀子的にはやっぱ前の方から、前の方に座って下から煽るような画角のがいい写真撮れますけどね。いいように見える写真が。16めっちゃ見えやすくな、見えやすい定評だよね。前、目の前ツル少し高くなってたから、まあ、17列目でも全然ありなんだね。後方だと26、後方だと傾斜ついて、まあ、後ろでも全然いける。これ24列目でこれか。じゃあ600、600で、全身、足首、膝上ぐらい？結構遠そうだけどね、ここまで来ると。24列目まで来ると、600前進ぐらいかな。視界は良さそうですね。傾斜がついてるのは見てわかりますね。2階席、まあ、2階席になることない。まあ、一応1階席だけ触れてみましたけど、いかがでしたでしょうか。ぜひぜひね、参考にしていただければと思いますので、あと、ぜひね、チャンネル登録、何卒よろしくお願いします。こちらの方にね、アイドル系の話題は移行しつつあります、移行しようという決意のもとね、新たにチャンネルを開設し、動画投稿ね、ちょっとしてますので、ぜひ、チャンネル登録、何卒よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。